vigilando, sedeli talore presso I veroni della tua tara, intere fatta alle notti. Giardini, ove notturno il canto d'una rivale quadretta I teme. Oh.
tanto larga al signora, ma veglia la sua dama. O Leonora, o desta sei, maledite da quel verone, tremolante un raggio della notturna lampa. Io t'amo, artisti, e più
ベルディ作曲歌劇トルバトーレ第1幕をお聴きいただきました。五十嵐さん、まあなかなかそのHi, this is Joe Gentile from my seafood Chani restaurants. 二幕第一話は、ビスカヤ地方の山のふもと、ジプシーたちの陽気な歌声に続いて、アズチェーナが彼女の母親が火炙りにされたと昔を思い出して歌います。ルーナ伯爵との決闘で受けた傷を癒している息子のマンリーコは、愛するレオノーラが修道院に入るという知らせを受け、驚いて山を下ります。続く第2話は修道院の庭の中、レオノーラが尼になる前に我が物にしようとルーナ伯爵が待ち伏せています。そこへ血統で死んだはずのマンリーコが突然現れ、喜びに震えるレオノーラと結ばれるのでした。Oh,
giorno a procacciarci un po'. Su, su, scendiamo per le propinque ville. Thank you.
Thank you.
tempo è lungo, ardita opera, o signore imprende. Ardita, e qual furente amore, d'irritato orgoglio, diede a me. Vento e rival, ad tutto gli ostacoli sembrava, Andate, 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 andate
vaglia l'ombra che lacrimi. A tra poco mia anima verrà, o tu mi vesti un poco. Scegliamoci, ma tu mando venere, ristanti sempre se.
藤原歌劇団公演のヴェルディ作曲歌劇トロバトーレを今日は聴いていただいております。スタジオには藤原歌劇団総監督の五十嵐清さんにおいでいただいてお話を伺っております。五十嵐さん、最近はその、はい、まあオペラブームというようなですね、うん、言葉まで生まれてきて、うん、そうですね、非常に皆さんオペラをこうご覧になる時代になってきてますけれども、今回なんかその見てらっしゃる方のその反応というのはいかがなんですか。このコストットさんをはじめ、皆さんがいらっしゃるというと聞いて、切符はおかげさまでね、売れ行きが良くてもう全部超満員になっちゃったんです、はい、で4回公演しましたけども、まあいろんな応援してくださる方もいらっしゃいまして、超満員でした、まあ、このなんて言いますか、切符の売り切れと同時にですね、舞台の中で聞いておりますとね、お客さんがね普通こうやって聞いてるんですね、でだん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 やっぱり興奮してくるとね、こう前へ来るんですね、乗り出す、乗り出してくるんです、これ私後ろから見てましてね、来た時にシュタッと思うんですね、シュタッと思いますね。これは皆さんお分かりにならないと思いますけど、私一番後ろから見てるんです。ただこう付き合いで一緒に行くっていう話じゃないんですね、もうご自身から求めて、観客もその中入っていっちゃうんです、いう時代になってきたんですね。そうですね、はい、まあ1回のですね公演を、まあそういうその大きな舞台を作っていくわけですから、その準備してきたのは大変なことだと思うんですけれども、はい、まあ表面の舞台に出てこられる方はね、これはまあ非常に多くの方は見られますけども、はい、まあ、裏方さんというんですか、その陰でもって仕事をしてくださる方も非常に多くね、みんなこれ一つ間違ったらね大変なことになるんですよ。だからもうこういう練習の時でもね、まあ、日本じゃ残念ながら劇場で練習できませんからね、こういう会場でテープを貼ってね、これ準備受けですね、ここには何かの椅子があったとか、まあ、仮定してやる練習をやるわけですね。しかしこれだけの大きな空間を探すのもまた大変なことですね。そうなんです、だから練習場探し、まず、なんか小さい音楽稽古の時はいいんですけどね、全員が揃ってきた場合にはもう場所を探すのにまた一苦労ですね、そういう人がまた大変苦労するわけです。さあその人々というわけですけれども、今度はその中に出てらっしゃるスタッフの方もいるのならば、ね、キャストの方もいる、そうです、もう大変な人間の数になります、ね、それになるまでに舞台を作る人もいますでしょ、舞台をその動かす人、あるいは照明、それから舞台の横にね、それぞれ人がついてて、出遅れたりしたらいけませんから、必ずもうどんな時でも出て、歌手が出るところをパンと押してあげる、知らせる人もちゃんとついてるわけです、そういう人もちゃんと楽譜見て覚えておかないとできませんからね、練習を始め変わりまでずっと来てもらいます。しかしああいう平面の上にですね、いろんなものが一つ一つ作り上げられていって、一つのこういうセットになっていくわけでしょ。そうですね、これが できてくるものになって見えてくる時の喜びだな。そうです、それが日本じゃ残念ながらね、ゲネプロの時しか見られないんですよね、もうちょっと早く見たいなと思いますけどね、流れが出ると明かりが入るとまた全然違ってきますからね、だから明かりだけで丸1日から2日欲しいんですね、さあこれいよいよもうあれですね、もう間もなくですよという合図が来てますか。出番の前はね、もうどんな人でも緊張しますね、この緊張のない人はオペラ歌手ではないんじゃないでしょうか上がるという言葉よりもね、緊張する、この舞台をうまく立たなきゃいけないと思うとやっぱり緊張してくるわけですね。もういろいろといろんなそのステージの上にお立ちになった五十嵐さん、ご自身でもやっぱり嫌なもんですか。もう毎回上がってましたよってなるほどね、さあそれでは第3幕を聞いていただきましょう。第3幕第1話はルーナ伯爵の野営地、マンリーコたちの守るカステルロール城を攻める準備をしているところへアズチェーナが捕らえられてきます。彼女が伯爵の弟をさらった張本人であり、マンリーコの母親であると知った伯爵はマンリーコをおびき寄せるために火あぶりの準備を命じます。続く第2話はカステルロール城の中、マンリーコとレオノーラが結婚式の用意をしているところへアズチェーナが捕らえられたと知らせが入ります。マンリーコの怒りは爆発し、部下と共に剣を取るのでした。Thank you.
amici, al di novello e mente del capitone, la rocca in bestiere d'ogni parte, con la pingue bottino certezza in venire, io che speranza. Se campo si girava una diggola, sorpresa dei nostri esploratori, si volse in fuga e si arredò temendo una spia nella trista, inseguire raggiunta e presa. Chi starai tu? No, della scorta il condottiere, ma prese l'evento. Eccola! Oh,
dico e la zingara. Vieni, sete divina, io la barbaria che da già la tira.今日の芸術劇場は昨年の10月藤原歌劇団の公演しましたヴェルディ作曲歌劇トロバトーレを聴いていただいております。五十嵐さん、その今の三幕のですね、はい、最後のテノール、これは迫力ありますね。これはね、時々半音下げて歌う方がいらっしゃるんですね、やはり高いですから、ほとんどそうじゃないかと思いますね。この方は絶対下げない、だからもうヴェルディの作ったそのオリジナルを通り歌ってるわけですね、最後のドーナトラーリ、すなわちドーの高い音をこれだけ伸ばすテノールというのは世界今
トロバトーレ歌いで5人いないじゃないでしょうか、はい、これだけの迫力でどう長く歌うっていうのは相当のやっぱりなんて言いますかね、テナーとしてはまあトロバスピントーテナーでこれだけ伸ばせたら僕はもう脱帽ですね。なるほどね、うん、今回はその歌う方だけではなくてですね、はい、指揮者もイタリアの方が出てるんでしょ、この方はあの、うん、マエストロベントーラ、日本にもたびたびいらしてますけど、うん、ローマ劇場ですね、うん、ローマ劇場の、まあ専属指揮者ということで、うん、まあ、オペラのもうベテランです方です、うん、でこの方がこの間ミラノに見えましてね、私にスカラ座の前で会ったんですけどね、僕はこのスカラ座の中で10年間副指揮者ピアノ弾きとして、うん、セラフィンと一緒に勉強したんだと、はい、セラフィンというのはもうオペラにとってもう神様に思われている指揮者です。その方の下で勉強した、はい、それではね、その指揮者のウェントーラさんの話を聞いてみたいと思うんですが、ね、まあ、ヴェルディは本当に un'importanza che esorbita dal puro fatto musicale che si inserisce in tutto un movimento politico, sociale, oltre che culturale dell'Ottocento italiano, il Risorgimento, si chiama il Risorgimento. E naturalmente ha acceso le fantasie popolari più di tutti gli altri musicisti. E il Trovatore è una delle espressioni, forse la più popolare delle espressioni verdiane, dove l'incisività del segmento ritmico è particolarmente efficace. Forse questa incisività lo stesso Verdi non l'ha più ritrovata. Il Trovatore appartiene a quel periodo della produzione verdiana che si racchiude negli anni fra il 50 e il 56, 50 e 60, in cui ci fu Trovatore, Traviata e Rigoletto, che fu chiamata la trilogia romantica, vero? È l'espressione più verdiana, forse se possiamo dire, dell'opera di questo compositore, proprio la più verdiana, quella che ha una destinazione più universale, insomma. Non ci sono sovrastrutture intellettuali di nessun tipo di ricerca, è proprio l'azione drammatica, il personaggio così scolpito con i suoi affetti universali. E questo è il vero Verdi, il Verdi più genuino, il Verdi popolare. Poi dopo se si arriva alle altre espressioni come l'Otello, come fa, allora ci sono anche degli impegni proprio culturali, più raffinati, più, ma quelle opere che sono destinate a tutti, ecco, sono queste. E il Trovatore è una di queste tre. で、五十嵐さん、今回のですね、はい、演出はアグニさんが担当されたということですね、はい、この方ですね、はいはい、この方もローマでね、ずっと演出の勉強されまして、ローマ劇場でデビューされた方ですけど、はい、まあ、イタリア語がよくわかるもんですから、とてもそれから彼はね、テノールなんです。もともと歌歌いだったんです。それから演出家になった。本当に分かりにくくはありませんね。ですけどありえそうにない話、そういったその偶然というのがあるんだろうかというような気がしますけども、でもどうなんでしょう、確かに今ありえません。ですが我々の単にその、テノールのマンディーことバリトンのお兄さん役であるそのルナ伯爵、その2人そのものというのはが置かれている境遇というのはありえないでしょうけど、何か今でもそういう人間の中には、偶然というんでしょうか、そういった恐ろしいものというのは常に人間秘めているような気がしますし、で そこに今度ジプシーのマンリーコの母親に育ての親になるわけですね、のアズチェーナ、ジプシー女と言いますが、そこが大きな鍵を握ってこのドラマが進展していきますので、そうですね、まあおぞましい恐ろしい話ですが、先ほども申しましたようにそういったところはよく、まあ、ヴェルディは音楽で表現されていると思うんです。それともう一つ私このオペラの特徴というか見ているのは合唱ナンバーが合唱の部分が多いです。で、まあ戦って戦になったりするような場面がありますので、
音楽も大変たけだけしい音楽に書かれております。これはやはりヴェルディの時代というのがイタリアが統一されようとする時代ですから、そういった音楽になったんでしょう。ですけども今現在我々がそういった戦いとかっていうものは現にその、ありませんから、そういったところをどのようにじゃあ我々その特に合唱の皆さんに分かってもらえるかというふうに考えたときに、今その若い人たちが大変オペラあるいは音楽あるいは何かものを作ろうとするそういったエネルギーっていうのが大変豊かにこう広がってきていると思うんですね。ですからヴェルディの音楽をそういったところへ向けて彼らのそのエネルギーを舞台へぶつけてほしいと、そうすればおのずからそのヴェルディの音楽が醸し出せるだろうと、このように思っているわけです。井上さん、よく産業界ではよくですね、はい、最近はその国際協業化という言葉が出てきますけれども、はい、オペラの世界はもうすでにその前を行ってしまっていると。そうですね、私が30年前にイタリア行った時にね、うん、初めて感じたのは日本のオペラ界は30年遅れてると思ったんですね、うん、でちょっと暗い気持ちになったと思うんですけども、うん、今の時代ではもうすでに今の林靖子とかねいろんな世界の劇場に出てる人がおるわけですね、うん、こういった人がそのコッソットさんと一緒に共演してね、うん、そういうそのコッソットさんでは闘志むき出しなかったんですよ、うん、そこへその闘志をぶつけていくような人がね出てこないとダメなんですね、うん、それこそまたオペラの中の対決ということで面白いんじゃないでしょうか、うん、どんどんやっていくつもりです。国際的なもので、はい、国籍にとらわれずに進んでいくと、はい、オペラというものはそういうものだと思います、うん、ありがとうございました。失礼しました。それではいよいよ第4幕です。第4幕第1話はアリアフェリアの宮殿の一角。戦いに敗れ捕らえられているマンリークを助けようとレオノーラが忍んできます。彼女への思いを断ち切れないルーナ伯爵の前に進み出たレオノーラは、マンリークの命を助けてくれるならば自分のこの身を差し出そうと約束します。喜ぶルーナ伯爵、しかしその時レオノーラは密かに毒薬を飲み干すのでした。
Thank you.
Thank you.
JOABTV NHK 東京教育テレビジョンです。Kind of lean and chiseled face that sometimes lends itself to playing villains.